こんにちは、かくすけです。イカナクロプスだけやっていきます。よし、前回ね、ボムを手に入れたので、そのボムを使ってね、いろんなところを爆破しながら進んでいけるんだと思います。頑張りましょう。右側のね、あ、違うな、一回セーブしますが、ちょっと待ってよ。よいしょ。こっち側のさ、ふぅ、これ取りたいのよね。爆発で取ることはできないか。やっぱこの箱を動かせるようになるんだな、いつか。よし、じゃあ行きましょうか。こっから右側の隠し通路のところに、爆弾で壊せるところがあった気がするんだよな。違うな。ここではなかったな。どこの隠し通路だったっけか。このゲーム結構ね、隠し通路があるからね。よいしょ。ここはまあいいとして。よいしょーっと。ここもいいとして。どこだったか。な、この上？よいしょー。いや、この上は行ってる。で、さっきのとこにつながるんだよなー、きっと。忘れたな。結構前のところだったような気もするもんなー。じゃあ、戻りましょうか。ドン。マークは、スパナでカウンターできますよっていうマークだったんだな、きっと。親切。あ、ここ。でも、こっちは進む先だと思うんだ。いや、どうだろう。行ってみよう。ああ、ギリギリ。早すぎたと思ったぞ。うわ、つい！お、うまい！いいぞ。あ、ちょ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 ！ほい！テクニウム、やったね。こういう材料は結構ね、足りなくなりそうな予感が、すでにしているのよね。しっかり集めていこう。あ、寝よ寝よ一回。よし、おやすみ。眠るのがね、サクサクだから、いいよね。うわぁ。ここではないなぁ。でも壊せると。え、壊せないのか。左側から来たような気がするもんな、前回。あちゃい！あれ、壊れちゃったな。左側から、よっこいしょ。よいしょ。あったな、ここ。この先だったっけ？上のあの鍵も気になるよな。あれ？ちょっとずれたっぽい。よいしょ。うわー、ギリギリ。でも、
最近ちょここに来るのよね。あれえ、難しいのよ。よし、あ、さっきのところとかありそうじゃない？お、あー無理かー。で、さっきの方向に行く。よし、これで上も気になる。どっちから来たんだっけ？あ、上行ってない。よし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 。お、こりゃいいぞ。あちゃん、ウィー、オッケー、テクニウムゲット。あ、よく当たらずにいけたな。よーし、ついでにそれを確認もできて満足でございます。これは回し方を教えてくれたやつだからね。ここはもうすでにやったということだな。うん、よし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 。あれ、これなんで撮ってなかったんだ。あ、ごめんなさい。うわー、さっきの音が大きかったぞー、きっと。あー、ここに戻ってきたと。あ、自動で音が制限されてたらいいんだが。ゆみこのキャンプ、誰にも言わないこと。そんなに堂々と書いちゃうとな。先に行けばよかったね、ゆみこのキャンプ。ちひちょいしょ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 、おかしょ。こっちは壊せないとか。あー、なるほど。はい、一回ゆみこのキャンプ行こうか。こんにちは。堂々と書いてたな。ここいら砂とおしゃべりするのにもすっかり飽きちゃったよ、ベイビー。それでカスタムパーツのクラフト台を借りに来たんだろう？うん。アイアンハート、ツールアシスト。移動スピードほんの少しアップか。あー、ロングブレス。水やガスの中で息が長く続くようになる。ランニングアップ。はい。うん。もう一つロングブレスも取っておこうか。うん、うん、うん。電池の攻撃力はいらないからな。よし、じゃあ女神像の方で付け替えをしましょう。装備。うん。まあ、どこにつければいいかっていうのは、やっていく上で、と気づけるはずでしょう。よし。お。ドーン。ドーン。うわー、毒ガスじゃないかー。これ、無理よね。飲み込ませれば倒せるのね、あれ。そのつもりはなかった。あ、え？普通に飲み込むじゃん。口閉じてる間でも。なんだいなんだい。お、無理か。あ、そうなる。からじゃないとダメかな。帰りのショットカットかと思ったけど、こっちはこっちで行けない。あ、インプロビウム、オッケー。ということは、やっぱあそこなんとかしていかないといけないのか。
置いてんもんね。あ、そっから投げるのか。え？あ、いける。なるほど、そういう意味であんな形だったのね。お、ドーン、よっこいしょ。いいよ。急げ急げ。あー、うわ、やばい。自分に当たるかは知らないけど。あー、なるほどね。あ、ちょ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 、急げ急げ。よいしょよいしょ、オッケー。んで、ここも一回上げてゆっくり降りてくるから22こう登っていく。よしよしよし、楽しいなー探索。よいしょ。はい、RY で銃を切り替えられますと。ボスが来るかな。あ、こんにちは。ああ、なんという不幸だろう。ああ、僕はお前たちのおもちゃになる気はないぞ。連中はおぞましい存在になれと僕に強いてくる。こちらの意志なんてお構いなしだ。みんなが僕のことを苦しめる。これじゃあまるでカゴの中のカナリアだ。貴族どものディナーの余興に無理やり歌わされる鳥じゃないか。だがこのカナリアは必ずや奴らのおぞましい檻から出てみせるぞ。うわぁ君は何者だ？カナリア？コマドリ。ということはロビンかい？あ、コマドリってロビンっていうの？とにかく。ごきげんよう。いかにも、僕がロイヤルだ。君は石膏体のメカニックか？ここへ僕のことを探しに来たのかい？違うよ。そうだよ。こっちにはボムがあるぞ。違うよ。おや、そいつは良かった。とにかく、僕はもうどこにも行かないからな。お前たちは僕の言うことを命令を聞く小鳥みたいに扱うけれど。僕はれっきとした一人の人間だ。ハートって出たね。そういう人間を欲しているのか、ロビンは。あれ？君はそこで何をしてるんだ？あ、鼻に対してハート出してたのね。あ、この鼻かい？そう、僕が呼び出してここに生やしたんだ。ここなら外から注ぐ日の光で美しく見えるだろうと思ってね。大昔の花についてシティ1にあった古代の本をたくさん読んでたからね。どうやら僕、本に書いてあった通りには作れなかったみたいだけど。よし、フィナーレをお見せしよう。お、本当に僕が誰なのか知らないのか？君はメカニックなんだろう？君、本当は何者なんだ？ちょっと、あっちから見れば悪いメカニックだと思います、私。きっと。あ！うわ、こんなのは作ってないぞ！え、うわー！コーンさんのメンバー発見！排除！コーンさんのメンバーなの？海賊のマシンだ。助けてくれ。あ、なるほどね。海賊のマシンね。あ、この人は確かにコーンさんのメンバーか。意識を集めてる場所に誘導するんだ。え、誘導ってどうやって？わかった。どうあれちょい待って、ちょい待って。多分爆弾に変えないといけないと思うね。そうよね。オッケー。あ、ボムを今上の底に入れるの。オッケー。さっき武器変えろって言われたから。うぅ、避けて、避けて。あ、たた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 。あ、たたたたたたた。よし。ポン、よっこいしょ。体力がちょっと良くないね。オッケー。跳ね返し、
まあ、跳ね返さなくてもいいな、別に。あ、こっちに連れてくるのかい？やばい。あ、そっちに連れてこいって言ったじゃん。ちょい待って、ちょい待って。ちょっと待って。やめて。ああ。よいしょ。まだ一段階回復したい。回復したいよ。お、すごい。あ、ちゃ。そういう感じ。おー、すごい。こんなエンディングじゃなくて、こんなゲームオーバー画面なのか。あ、はい。どうも。どうも、スキップ。あちゃー！あ、やばい、また変わっている！あちゃー！ちょい待って、それできないんですけど、君がやってるようなことを。ちょい。私もそうやって身囲みたいよ。え、どっちってできたっけ？私。え、よいしょ、よし、お、む、お、よし、いいぞ。お疲れ様。この子も結構気力を使うんだろうな。さよなら。あ、いたたたたたたた。あ、そこね、オッケー。頑張って、もうちょっと。あんまり長時間はできないようで。あ、そこ、あ、いた。ちょい待って。あ、できたっぽい。オッケー。近寄ってくるからって勝手にやっちゃいかんな。よいしょ、避けて。よいしょ、こっちから来るよ。お、お、よし。お、お、今はあの子が頑張って倒してくれてるっぽいな。今は避けるだけ。その、あたー！違うやついきなり撃ってきた。ほっぺぱみたいなやつで。おい、攻撃してくれている。ふぅ、逃げてー。よいしょ。よし！ありがとう。体力まだまだ残ってるように見えるけど、一段階分ないんだよな。よくやった、メカニックくん。まるで我らの大いなる意志が一つに合わさり、強大な力となって、熱く解き放たれたようだったね。その、スタンガンから。そうだ。キャンプに戻って君を昇進させるようかけたってみよう。今がどこで護衛とはぐれたかは知らないが、よかったら僕が代わりに案内をしてあげよう。そうしなければ君もキャンプに戻れないだろ。単独で周辺をうろうろするのは控えたまえ。違うのよ。私、そっち側の人間じゃないのよ。右上のなんか、目が、正気がないな、この子。よし、セール。勝ちました。オッケー。でも、行けるところって、僕が、連れてった上をとか言ったけど、どっから？キャンプに向かいたいらしい。キャンプ？キャンプとは？あ、そ、ん？あの、アップグレードできるあのキャンプなのか、私が勝手に寝ているあのキャンプなのか。どっちですか？ここ？あ、違うな。違うな。ここではないのか。まあ、スープはいらないな。間違った。と、向かう先は、キャンプ、キャンプ。ワープ、クラフト、セーブ、アイテム。
ップだって？あそこかい？私の武器で新しくいけるようになっているところはないはずだからね。よいしょ。まあ、こっち側行こっか。よいしょー。どこだったっけな。違う気がする。キャンプってどこだ。ここ？違うよね。キャンプってどこですか。行けるようになったところ増えてないぞ。ロイヤルと合流してキャンプに行きたい。あっちの上の、正直さっきの会話、あ、しっかり聞いてなかったのよ。大海原をなんとかするって言った？ひょっとして言ったような気がする。そっち側行ってみよう。よいしょ。よし、こっち側行って、あ、そんなことはないっぽーい。そんなことないっぽーい。ありゃー？どこに行くんだ？キャンプってどこだ？こっち側か？行ってないところがあるのはこっちだぞ。こっちの先の。あ、ここは任せてくれ、友よ。ああ、超能力持ってるのね。正三角形の名において、三角の、ちょいちょい三角出てるもんな、のこの技の時。正三角っていうのか、あれ。ん？あ、やっと着いたぞ。あ、え？やだよ、私ここの人じゃないよ。美しい女の人で、正三角が信仰の対象で、うんうん、これの人がクローム隊の人がいるって言って侵入者発見って言ってたのな。運命の姉妹よ、今日は一体どうしたんだ。海賊どもは一体どこにいる。あいつらならねぐらの下に隠れているさ。征伐がこだるのを恐れてネズミのようにな。それならショベルでも持ってきて根こそぎ掘り出してやればいいだろう。お偉い連中と来たら自分では何もしないくせに私には文句ばかりを言うのだからな。兵士たちからお前が最近数名の海賊と接触していたと聞いてるぞ。取り調べの報告書はどこにあるのだ。ブラックさん結構小柄で可愛いのね。俺は信じてるのさ。海賊どもの方にも理屈はあるとね。他人は一人で勝手にやっていくが、友なら俺たちを助けてくれる。お前の遊び人めいたポエムなどどうでもいい。仮にそれが本当だったとして、お前はいつもその友達をどこへやってしまうんだ？後ろにいる狂心的な小僧をお前が今すぐ消してしまわないことに、今私は驚いているよ。確かに。申し訳ありません。俺何かしたっすか？真実は話そうじゃないか。私たちはどちらも失敗作だ。お前の性格は知っている。だがそれ誰もがお前のことをロイヤルの添え物としか見ていない。お前は独裁者グループの中で人気投票をしているようなものだ。お前は視野が広い狭いな、ブラック。人民はたった一つの選ばれし真実の声に耳を傾けるのさ。ああ、その声が恐怖なら耳を傾けるだろうさ。だが、ずっと保たれてきたイデオロギーの方がもっと強い。諦めることだ。聖書によれば、まずアイボリーでできた完璧なる男が、あ、お怒りだな。お前のくだらん古書どもを叩き落としてやろうか。そうすればその曲がった根性も5分くらいはまっすぐ伸びるだろうからな。聖書には感情の抑え方や不要な怒りがやがては罪につながることも書いてあるぞ。うん。
ブラック、お前はまだ藻に服しているのか。私に座るな、このナルシストめ。運命の兄弟よ。敵同士でもなかなかうまくいってないっぽいな。おや、あそこにいるのはどうやら恥知らずのエージェントたちのようだね。さあ、君を彼らの元へ連れて行ってクローム総督に推薦しなければね。やめてー。さよなら。おいおい、どこへ行くんだい。恥ずかしがるなよ。ああまずい。まずいぞ。こんな見られている中で全員注目。アイボリー電池を積んだ列車がシティワンからようやく到着したっす。これで地面からアイボリーを吸い取れない我々でもようやくいくつかマシンを起動できるようになったっす。ただしスベンソン、お前の隊は無理っす。お前の隊のトラックは昨日の夜海賊のマシンに壊されたっす。チェ、残りの隊員たちはマザーに感謝を捧げておくこと。アイボリーの廃棄をもらうのは日に日に難しくなってるっすからね。さて、隠れている海賊どもを追跡する前に最重要指名手配人物のリストを改めて確認するっすよ。まずい。この男の名前はキャプテン・マイロン。元海賊だと思われ、今は地図を作ろうとしている超要注意分人物っす。さっき海に捨てた人かな、私たちを。情報によるとこいつはマザーの祝福もなしに大陸を越えて旅をする計画を立てているとのことっす。ちょっと待った。やめてやめて。これ最重要人物の一人だと思う私。さあ、このメカニックに注目したまえ。彼女はその優れた腕前で僕の聖なる力とともに海賊のマシンを退けたんだ。下がってろロイヤル。失礼。なんだって。うちの兵士たちはミーティング中でね、お前さんのちょっとした逃亡の冒険物語よりも大事な話をしてるんだ。それはね、それはね、まあ、ちゃんと後ろに下がっておきましょう。僕よりも大事なことなんてあるものか。さあ、このメカニックが成し遂げたことを褒めたたえてやりたまえ。どこの馬の骨とも知れないやつよりは知ってるやつを褒めてやりたいんだがね。こいつは誰だ。どうでもいい。こいつに台座か何かでも作ってやったらどうだ。魔法使いの坊や、俺たちはミーティングを終わらせたいんだ。はい、直ちに総督。では進めるっす。追加された二人目が、脱走者で死んだと思われていたっすが、実は生きてたことが判明したっす。あ、メカニックのカークが発見したこのロビンは、先ほど兵士の手伝いをしていたそうっす。こいつは祝福されていないメカニックで、その汚れた手でアイボリーを扱ったとのこと。手伝われた兵士たちは脱走者による異教徒の魔術にかけられていたと主張しているっす。なんで。また彼らによると彼女は明らかに男性だったとのこと。そうよ、男性。その人とはちょっと別人よ。ロイヤル、たまにはお前も手間を減らしてくれるんだな。トロ、エージェントたちを集めろ。よく捕まるな、ロビンちゃん。我らはこれより善のなるあなたのもとへこの子供を送ります。どうか子供が、この子供が犯した罪をお裁きくださいますよう。我らの一員があなたへの不敬を働いたことをお詫びし、我らはあなたの意志を疑わぬことをここに誓います。いいからこいつを殺せ。随分ご機嫌斜めだな。だが、聖なる聖、経典の、経典だったな。の朗読を邪魔しちゃならんぜ。こいつの顔を見てると刺されたように頭が痛くなるんだ。いろいろあったからね、もう十分です。ねえ総督、こいつに例の試作品を試してみるってのはどうすか。どっちみちメカニックはもっと必要でしょ。いいから殺せと言っている。すんません。もう海賊相手に試してるが、繰り返しても大して意味はないだろう。もっとマシな方は盗まれたしな。やれやれロイヤル、こいつを地面にうずめてやるんだ。ロイヤル、グズグズするな超能力少年。ロイヤル、助けて。
こいつ何かたく、企んでるっす。やったー。次は単に撃つだけにしろよ。やったー。大丈夫？トロちゃん大丈夫？あ、しゃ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 。よいしょ。オッケー。あ、三角と丸はくっつけるな。三角と丸はくっつけるのだよ。 おい逃がさないっすよ、お嬢ちゃん。ポーン。なんだって？あ、じゃあ、あ、二重に来る。はい、その妻逃げるように必ずや明らかになるだろう。あなたに当てるんでしょ、おそらく。ほい。短いのよ、くるくるが。くるくる長くするやつが欲しい。やばい、きっとやばい。おしよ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 し。ほい、オッケー。よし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 、やってやったぞ。ほい、さよなら。いやー、ちょっと時間長くなってるけど、これは止められないな。ほい。よしよしよし、来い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 。今です。オッケー。よし、来るね。オッケー、やりやすいな。今です。うふふふふふ。さよならですか？お、あ、さよなら、バイバイ。やったね。ふう。あ、ちょい待ってちょい待って、ロイヤルありがとうって言おうとしたのに、おりゃーって言われた。丸と三角、丸と三角合わせさせてください。あ、なるほど。あ、違うよ、向きが。あ、まずい。やばい気がする。あー！よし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 。あ、自分もやられているな。やばい！がなんちゃら言ってたな。それわからないですよ。それわかんないです。ジャンプしても避けられんな。あ、下に降りるのか。わかったわかった、避け方はわかったが、はい、でももう倒せそうな予感。よし、オッケー。はい、壁ごとすりつぶしてやる。過激だな。あ、ロイヤル、ありがとう。心配無用だ。今度は僕が君を守ってみせる。お前たちみんなの敬意にかけた態度にはもううんざりだ。そこをどけ、ロイヤル。うるさい。いいぞ、ロイヤル。やったね。うわ、しまった。あ、やったねじゃないな。車輪を壊したりした？今。いや、でもありがたいよ、ロイヤル。うんざりって言ってたもんな、もともと。なんというか、あのヘリコプターは結局アイボリーの無駄だったな。あらら。クローム総督。うえ、ひでや、ぐちゃぐちゃだ。え、総督の死に敬意を表して、敬礼。え、嘘だ。あ、トロ、死なないで総督、お願いっす。あ、動いた。ぐちゃぐちゃって言ってたが。え、なに神の力？トロ、今度はもっと量を増やして、またアイボリーの廃棄を頼まないとな。え？え、なにさっきのパワー？え、なんだったのかな？え、お父さんかな？よく寝ていたね、ロビン。この一週間は楽しかったかい？楽しかったよ。
そりゃあよかった。ロビン、お前には才能があるし、それに美人だ。お前はお母さんにそっくりだな。まだ私の工学の本を読んだり、機械いじりをしてたり、したりしているのかい？うん。そうか。それがお前のしたいことかい？地区の素晴らしい農家になれるかもと思ったことはないかい？お前が一人で農家をやっていけるだけの蓄えながら、なら、まだいくらか残っているよ。お前のことを愛しているよ。知ってるだろう？うん。私はいつでも最善を尽くしてきたんだ。お前も分かってくれるといいが。あまり顔を見せてやれないことを怒っているかい？どうしようかな。そんなことはないよ。それじゃあ代わりに外に出て、村の友達にでも会いに行っていたのかい？みんなは何て言ってた？そうだ。今夜兄さんの家でやる記念日のパーティーに行ってきたら楽しいんじゃないか。お前は少し家にこもりすぎだ。私がいない時でもエルルは時々を家にいるから、もっと会っておきなさい。あいつはいつも愉快だからな。やっぱお兄ちゃんなんだな、エルロさん。あいつなら大丈夫だ。エルロに会いに行っておいで。姪っ子のエラだってお前のことが大好きだろう。少し気持ちが落ち着けば悪い予感なんてしなくなるさ。でも私と一緒にいるせいで家が壊れたってことになってるのよね。お兄ちゃんの家族は。起きたまえ、メカニックくん。海賊がまたやってきたか？お、脱いだ。あ、ヤッホー。うわー、列車がこんな近くまで吹っ飛んでる。あんた、これに乗ってたの？どうやって生き延びたわけ？このメカニックくんを掴んで、覆いかぶさって転がったと言えばいいかな。ロイヤルすごいな。あんた、ヘリコプターに撃たれてた人？ああ。待って。あんた、メカニックって言った？ヤッホー！わあ、あの子じゃん！どこかに流れ着けたのね。ロビンを知ってるのかい？この子ロビンって言うの？知らなかった。どこか彼女を休ませられる場所を知らないかい？そのうち目を覚ますだろうからね。一応知ってる。でも私、あんたが誰だか知らないんだけど。僕は彼女の地区の近くに住んでるんだ。彼女は友達でね。どうにか無事を見届けたいんだ。おお、どうなんだろうな。なんか、偽ってるけど、自分の正体を。だとしても。それに返さなきゃいけない借りがあるんだ。あ、これは本心っぽいね。じゃあ、ついてきて。この子が安全に休める場所まで案内するから。まあ、あそこまでしたら、そりゃあ、もう、ロイヤルがあっち側に戻ることはできないよな。海の底。それじゃあ、あなたはこの子と一緒に逃げ出したわけ？そう、逃げるとき彼女ったらほんとすごかったんだから。似てるね、お母さんなのか、お姉ちゃんなのか。で、なんであなたはそんなとこにいたの？だって行ったことない場所だったから、そういう冒険ってかっこいいでしょ。あなたの頭を叩いてやりたいけど、意味はないでしょうね。私がこうやって心配するのを見たいだけなんじゃないかって気がするわ。お母さんっぽいな。一緒に行こうって誘いたいけど、こういうの来たがらないじゃない。やっぱお姉ちゃんかも。あなたが捕まるくらい不器用な子だって知ってるもの。この子をこんな目に遭わせたのもあんたなんじゃないの？もうそんなことないったら。うん、確かにそんなことはないな。信じてもらえると思ってるわけ？あら、おはよう。ほう。私の名前はサンバ。そして後ろにいるのがあなたの自由な人生をめちゃくちゃにしたかもしれない女の子。私この子より前に捕まってたんだからね。そう？あなたのからの悪い影響のせいなんじゃないかって疑っちゃうからけど。あっちは無視してロビン。また会えて嬉しい。私も。私さっきまであなたの名前も知らなかったの。あいつが教えてくれたんだ。グッドって知ったね。嬉しいわ。あっちこっちで素性の知れないお友達を作っちゃ、ここにまっすぐ連れてくるなんて。
ねえ、ちょっと無駄にする余裕もないのに、コンサーンの奴らは事故を起こして資源を台無しにしてるってほのめかしたのはあんたでしょ。そんなのこじつけじゃない。私はただ奴らが資源を浪費するならそれなりの理由があると思っただけ。そんなの考えすぎだって。そういうあなたは考えなしでしょ。あ、姉妹っぽいね。私はママに会ってこなきゃ。それじゃあまた後でね、ロビン。はーい、またねー。ごめんなさいね、ニナが多分あなたにこう言いたかったの。この建物のこの階をずっと右に行った端で待ってるからねって。ねえ、もうちょっと休んでいった方がいいんじゃない？ありがとうございますね。セーブポイントでセーブしていきたいんですが、何ですか？脱出ハッチ、緊急時にのみ使用すること、適切な器具なしでの素潜りは熟練のダイバーにのみ許可されますと。ほいほい。ロイヤル、やあロビン。僕はもう一生、誓ってあのコンサーンの連中のところへは戻らないよ。もう二度と馬鹿げたことはしたくないからね。ここの人たちには僕の素性を明かさないでくれ。お願いだ。オッケー。うん。ちょっと会話とかせずにセーブしたいよ。セーブがしたい。セーブがしたい。あ、ここで捕まったの？なるほどね。捕まったっていうか、助けてもらったのね。セーブ。セーブ。あった！これ女神像ですか？やったー！というところで、ちょっと長くなったんですが、今回はここで終わりにします。次回はね、このステージの探索からやっていきましょう。それでは、ご視聴いただき、ありがとうございました。